あるマイステしか見なかったよ。マイステ来たらすなまで通ってます。飛びにも両方よ。いや、よかったよかった。あれ、あそこ行くのはすごいよかったよ。俺もどうやって倒そうかなーって考えてる間にもう来ちゃってるから、プラン練る時間がねえっていうのはかなりやられてやる。早くゲームやるってでもそういうのあるんだよね。あるある。展開入ってそう考えさせない。ちょっと作戦考え終わる前に、お、なんか来てんぞっつって、流星が来てるっつって。あ、なるほど。それがアクションゲームの面白いところだよね。はあはあはあ、常にベストの選択ができるわけじゃない。相手がすげえ早かったらきついですね。そう、パッと見でやべえこれ俺が多分詰むって思ったら、相手にミスさせるって意味でも適当に突っ込んじゃった方がいいと思う。はい、じっくりやってたら今多分詰むから、ダイヤ足発動中間ソニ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 とかで終わるから。人対人ですもんね。全部ちゃんとやるのは無理なのか。すげえスピードが速ければ無理だと思う。考えたことなかったですね、そういうのは。確かに人か、人ですもんね。藤村さんとか速くないですか。そうだね。だから藤村はやっぱ相手がミスするような展開にするのはうまいと思う。あ、早めに仕掛けに行って、うん、早めにっていうか、そのなんかわーってきて相手が正しい判断ができないうちに終わらせちゃうっていうのをやるのがうまいと思う。てか強いやつらは多かれ少なかれそれがやる、それやってる。の試合からそうなんですか。大会だけじゃなくて、大会だけじゃなくて、はい、の試合からやってるっていうのか、あの、はい、判断が早いのよ、強いやつらは絶対。判断、うん、思考スピードっていうか、みんな頭の回転が早いから。それってゲームやってたら磨かれるもんなんですか。いやー、結構、磨かれると思われてるけど、俺は。ですか。はい、うん、でも、まあ、生まれつき早いやつは早いよね。正直。見てだからすぐさ、こいつは強いなって分かるの強いやつじゃない、はい、俺分かんないです。なんでやねん、考えたことなくて。いやいや、すいません。動きが速いから、これ多分知識つけば強いなとかさあるじゃん。そんなのあります。あるよ。俺の浅さが出たな。俺見る目相当あるからさ。早いプレイヤーって誰だろう。早い、早いね。いや、強弱いやつで、あ、弱いじゃない、強いやつで遅いやつなんかいないから。みんな速いですか。アクションゲームだし、俺が強いなと思うやつは全員速い。5だと誰ですか。藤村さんとフードさん。あ、フードも早いね。早い。か、あの川野水波も早いと思う。こいつら、まだ経験が足りてないけど、はい、うん、判断は早い。あ、そうなんだ。そういう風に見たことなかったです。すごいな。サコさんも早いですか。まあ、サコさんも早いんじゃない。面白いな、でも。そんな判断基準があったんだ。
ゆっくり考えてて勝ててたらそれって、あ、間違えた、はい、かもうアクションゲームじゃなくていいじゃん、将棋とかやってる。そうなんですか。はははは、シミュレーションゲーム。確かに格ゲーって常に判断求められますもんね、これ場面場面が。あ、削れないのがこれ。いや、あれこれダメなの？いや、これワラキア先生に聞いた方がいい。これダメですか？これ、これいけるよね。パンクとかも早いんじゃないですか？まあ、そりゃそうだ。あれ。そっか。常に勝ってるやつはそういう秘密があったんだ。秘密っていうか、そうですか。いや俺全く気づかなくて、今話聞いてて、あ、確かにっていう。なるほど。わかる、ミルサ、わかるわ。最強技ですね。ただその、はい、要は数やっていけば、自分の行動をいちいち考えないでも、はい、さ、手が動くようになれば、うん、やっぱり自然と思考も速くなるじゃん。はい、別に無駄なこと考えないってことから。ああ、でも、だからアホみたいにゲームしてれば、はい、どんなやつでも速くなるよ。絶対。あります、俺。アホみたいにゲームやります。なるほど、うん、ゲームやりますか。やってないやつがやっぱ遅いんだよ。遅いやつってやっぱやってないやつなんだよ。遅い人なんか遅いなって、こいつとやると展開遅くなるなっていうのは、はい、なんか大体やってない人、うん、ちょっとやるほど、はい、もうあ、この人には負けないな。感覚的に分かるんですか。分かるでしょ。え、俺分かんないんですけど、多分みんな分かって、みんな分かると思う。何ですか、うん、俺だっか。すごいな、ちょっとアホみたいにやる手になります。うわー、あ、いやー、3発目バカ。うわー、あ、削りが、うわっ、遅かったか。中キック、中キック遅かった。アッパーの方が良かったかな。うわっ、珍しい。他に打てる技がなかった。フレーム、あ、ひゃー、死ぬか。デシケンさんとか早くないですか。 あれはやばいね。めちゃくちゃなんか、あれはあれはマジで歴代でもトップクラス、トップクラスだね。サードの動画超かっこいい、あの人の件。あれは本当にその筋のトップランナーだよ、はい、速さで勝負、半端じゃないあの人は、マジでトップクラス。でも梅原さんから見てもそうなんですね、うん、そんなすげえんだやっぱ。
これは減るな。いや今弾抜けしたのに、なんで。ワンチャンありそう。うわ怖い。あ、うまい。意識したの。なんか息が詰まるような試合ですね。すごいな、でも。うわ、当たらないんだ。抜けられるか。こう、めっちゃ走った。うわー走った。これは今ってなんで裏剣なんですか。中足とかじゃなくて、前行きそう、いや前行きそうだなって。中足のが安全じゃないですか。そんなことはない。うん、こいつら差し返してくるから全然安全じゃない。ああ相手に合わせる、相手のレベルに。今の抜けるんだな、すごいな。うーん、これは今の止めんだ。ラッシュさすがにこれは無理か。難しい。 You win. あ、間違えた。危ない危ない。